雨の玉川心中。遺書、太宰治。山崎富江。私ばかり幸せな死に方をしてすみません。奥なと少し長い生活ができて、愛情でも増えてきましたら、こんな結果ともならずに済んだかもわかりません。山崎の姓に帰ってから死にたいと願っていましたが、骨は本当は太宰さんのお隣にでも入れていただければ本望なのですけれど、それはあまりにも虫のよい願いだと知っております。太宰さんと初めてお目文字した時、他に 2,3 人のお友達とご一緒でいらっしゃいましたが、お話を伺っております時に、私の心にピンピン触れるものがありました。奥な以上の愛情を感じてしまいました。ご家庭を持っていらっしゃるお方で、私も考えましたけれど、女として生き、女として死にとうございます。あの世へ行ったら、太宰さんのご両親様にもご挨拶して、きっと信じていただくつもりです。愛して愛して、おさむさんを幸せにしてみせます。せめてもう1、2年生きていようと思ったのですが、妻は夫と共にどこまでも歩みとうございますもの。ただご両親のお悲しみと今後が気がかりです。中、この遺書は昭和22年8月29日付となっている。鶴巻夫妻宛て、太宰と富江連名の遺書。長い間いろいろと短く親切にしてくださいました。忘れません。親父にも世話になった。お前たち夫婦は商売を離れて僕たちに尽くしてくださった。お金のことは一心に。太宰治。泣いたり笑ったり、みんなご存知のこと。末までお二人とも御身大切に。後のことお願いいたします。誰もお願い申し上げる方がございません。あちらこちらからいろいろなお人が見えると思いますが、いつものようにお取りなしくださいまし。この間拝借しました着物、まだ水洗いもしてございませんの。お許しくださいまし。着物とともにありますお薬は、胸の病に良いもので、石井さんから太宰さんがお求めになりましたもの、ご使用くださいませ。田舎から父母が上京いたしましたら、どうぞよろしくお話しくださいませ。勝手な願い事、お許しくださいませ。昭和23年6月13日富江。追伸、お部屋に重要なもの
置いてございます。おじさま、奥さま、お分けになって野川さんとご相談くださいまして、しばらくの間お預かりくださいまし。それから父と姉に、それからお友達にうなでんお知らせくださいまし。父、滋賀県神崎郡妖怪地町244山崎春弘。姉、神奈川県鎌倉市長谷通り256マソワール美容院山崎津田。友達、本郷区森川町90加藤育子。ヨドバシ区戸塚町1-404宮崎春子。